わわ、ちょっと近すぎますよカメラさん。ふう、失礼しました。皆さんこんにちは、ヨウムさんと申します。ヨウムじゃダメですよ、ヨウムさんって呼んでくださいね。さて、今回からマインクラフトの実況をやっていきます。今回は今までのものとは一味違いますよ。なんと、過去最大数のモッドを導入しているのです。その数、なんと146個。工業も魔術も便利系モッドも入れたいと思ったものを全部入れちゃったでブヘヘヘ。まるでモッドの宝石箱やって感じで当たった。はよせー。ビビってねえし。まだ何も聞いてないんだが。ほら、ゲームが始まるよ。はい。それでは、マインクラフトゆっくり実況、科学と魔術研究班、ゲームスタート。わーい、新しいワールドが生成されたよ。海の近くというか、島っぽい場所だな。早速モッドの建造物っぽいものがありますね。あれはアストラルソーサリーという魔術モッドの建造物だな。お宝が眠ってるから、後で取りに行こうな。お宝？ネザースターとかエンドラの卵とか？ボスの存在意義がなくなるだろ。じゃあチョコミントアイスとか？極端すぎるのよ。じゃ、気を切ってこの島を整備するぞよ。整備が済んだから、さっきの建造物のところまで来たよ。お宝、お宝。で、そのお宝はどこにあるの？4個の柱があるだろ。その根元に、ランダムでチェストが埋まってるんだぜ。1個目は外れか。2個目も外れ。嫌な予感。3個目は、外れ。宝箱欄やんけー。逆に貴重な宝なし神殿。お詫びにマリサがアイスを持ってくれるって。私は運営チームか。神殿の運営チームって何よ。はい、じゃあ気を取り直していくよ。最初の拠点の下にいて、ふえーん。何やってんだ、頭ぶつけたぐらいで泣くんじゃないよ。頭6回もぶつけたら大人でも泣くのでは。このように普通に階段でいいコードまで掘り下げてるだけです。なんかこうやってみると、アリの視観察キットみたいだね。しかし今回も洞窟はないんだな。モッドの力で消しておきました。せっかくだからこのアリの視観察キットを観察してみよう。ちょーっとだけ、ちょーっとだけ見るんだぜ。あ、ダイヤ出てきた。はぁ、なんでそんなにすぐダイヤなんか出てくるかね。マリサは不服なようです。はぁ、年末。ちょっとブランチマイニングしただけですごい鉱石が溜まっちゃった。20分しか経ってないのに鉄なんか50個も集まったよ。今回の物欲センサーは不発だったんですね。お、じゃあこの調子でガチャ回しちゃう？はい、課金税の思考やめろ。ってことで、集まった鉱石を使って、工業を始めちゃうよんでへへ。肝。工業といって、最初にやることといえばさあ何でしょうか？そうだな、餃子の皮を自動で。そうだね、鉱石の倍化だね。まだ途中までしか行ってないのに。その前にチルの何を言おうとしてた？まあ鉱石の倍化もそうなんだけど、先に一個だけやりたいことが、工業世界では、合金というものが存在するのでして、銅と鈴を混ぜたらブロンズという合金ができる世界です。つまり蜂蜜とマスタードを混ぜたらハニーマスタードに？料理じゃないんだから、めっちゃウッキウキで言うから突っ込みにくくなっちゃうよ。この世界では、鈴と銅のインゴットを手でこねるだけでブロンズができちゃうのだ。スティーブさんすげえ。やはりスティーブさんは人間の力を超えている。でも一個しかできないとは思わなかったな。わしが若い頃は一度に4個作れたもんじゃよ。最近の若いスティーブはなっとらんの。さっき人間の力を超えてるって言ったのに。で、ブロンズでツルハシを作るとね、かなりの高性能なんですよ。高学歴で高収入？バニラ、バニラ？バニラじゃないよ、モッドが入ってるんだよ。なんだろう、連想ゲームで喋るのやめてもらえませんか？ということでブロンズを3個用意してツルハシを作った。プシュー、プシュー。あっ、他のモッドとレシピが被ってて作れなくなってて競合回避モッドを入れるのを忘れてた時の顔だ。どんな顔だよそれ。はい、ブロンズのツルハシは諦めます。斧は作れるのになぁ。そ、鉱石倍化の話だったよね。まずはスターリングダイナモを作りました。ダイナモ感覚？元ネタは知らずに使ってるんだぜ。こいつは発電機です。石炭とかを燃やして発電します。はじめまして。東北キリタンです。それは石炭じゃなくてキリタン。東北石炭。まあオーソドックスな発電機だけど、最初に作るものとしては一番簡単に作れるやつ。まあ、序盤に活躍してくれるやつだな。そっすね。で、なんかこういろいろと中間素材を経て、
それでいいのか。はい、バルバライザー、粉砕機の出来上がり。グルメスパイザー。粉砕機は鉱石を2個の粉にしますってこれ、世界で1億回ぐらい言われてそう。ここのオープン主だけで10回は言ってるんだぜ。耳にイカが入るってやつだね。タコができるでは。ダイナモに繋いで、これで稼働準備完了です。おら、早く粉を出しやがれってんだ。その幸せになる粉を出しやがれ。誤解を招くからやめなさい。粉で幸せになる霊夢。いける。何がだ。この粉を精錬すると、インゴットができます。ということで、鉱石1個から、インゴットが2個できちゃうんですね。そういえば、最近のマイクラは、幸運を使えば鉄鉱石も増やせるようになりましたよね。そうそう、それで気になってたんだけど、これからの紅葉って、鉱石倍か周りをどうするんだろうって。幸運で増やして、それを紅葉でさらに増やせちゃったら、すごいことになっちゃうじゃない？334倍ぐらいに増えちゃうよ。なんでや、阪神関係ないやろ。今年の阪神なら関係あるかもしれないよ。お前は触れてはいけないことに触れてしまったようだな。精錬にももっとを活用しようと思うよ。かまどを27個固めて、大きなかまどが作れるんだってさ。そんな数の暴力というか、脳筋スタイルな。わあ、本当に大きなかまどになっちゃった。ご立派だねー。どんな感じのかまどなんだろ。ちょっと中に入って様子を確かめてみよう。それは労災案件だぞ。ハーネスつけてないけどちょっとだけだから高所作用しちゃうぞ。ふーん、どうやらスロットが9個あるかまどって感じ。精錬してみましょ。スピードとかも速くなるかな。ふっつー。いや待て、スロットが9個あるんだから、一度に9個精錬できるに違いない。そうだそうだ、ジャンボなかまどなんだから一気に精錬ぐらいできると思っていた時代が私にもありました。1個しか精錬できないやんけー。そうだ、9スロット全部に粉を置いておけば。そうだそうだ、9スロットに置けば9個精錬してくれると思っていた時期が私にもありました。はい、つまりじゃな。こいつは、スロットが9個になっただけの普通のかまどなんだぜ。普通のかまど9個置いた方が良くない？そこに気づくとはお主は天才か。まあ、採掘に出かける前とかに大量に材料を入れておけば全部焼いてくれますね。じゃ、お願いしておこう。さっきは発電機にダイナモを使ったじゃない。もう一個、序盤から作れて良さそうな発電機があるんだ。ほほう、その正体とは？銅の歯車、カーラーの、ピートファイアードエンジン。わぁ、エンジンとか久しぶりに見ましたね。これはピートっていう、特殊な燃料を使って発電するんだ。弾丸バカ野郎。それはピートじゃなくてビート。そのピートはどうやって手に入れるんですか？土と砂と水を使うよ。まずは、土砂水でクラフト。やっちまったなぁ。あ、これめんどくさくなるやつだ。流れてしまった水は階段を伝わって、ブランチマイニング場へ。そしてマイニング場入り口の松明を流していく。このまま水が止まると、マイニング場に敵が湧いちゃいますね。新しい燃料の開発、次回にしよっか。そうですね。